いやー、今日は気持ちのいい朝です。ちょっと風が強いけど過ごしやすい陽気だったので、ブートモコといつもより少し長めのお散歩です。さて、帰って朝ごはんにしよう。そして食後、日課のお外でまったりタイム。父ちゃんコーヒーでも入れようかな。お腹もいっぱいになったし、君たち眠くなってきたんじゃない？それがまだ食べれそうなんだよ。先週食べたファミマさんのつくね美味しかったね。あ、そういえばファミマさんのつくね新しい味がまた出たんだった。ぶどうしよう、父ちゃん食べたくなってきた。どうせ悩んだところで絶対買いに行くんだからさっさと行こうよ。うん、確かにそれは言えてる。さすがブー、父ちゃんのことよくわかってるな。へへー、買ってきたよ。今回のは中華風味のつくねだって。店員さんに聞いたらやっぱりすごい売れてるんだって。いやー、楽しみだな。おー、カレーの匂いも良かったけどこれもいい匂いだね。早く帰ってこっそり食べようよ。じゃーん、これが中華風味つくねか。どこから見てもうまそうな佇まいをしていらっしゃる。こりゃたまらん。ではでは、早速いただきます。どう、父ちゃん？うん、カレー風味も良かったけど中華風味はもう間違いないって感じだね。こりゃうまいわ。はい、じゃあ少しお裾分けね。どうよどうよ。あ、ブーこぼしてる。もうもったいないな。おほほ、そんなに美味しいのか。残り3つ味わって食べなきゃ。しかし本当に美味しそうに食べるな、父ちゃん。食べてる時の父ちゃん生き生きしてるよね。普段は無表情で無口でつまんない飼い主なのに。ママも言ってた、父ちゃんつまんないって。つくねがまずくなるからやめてくれないかな。残り2つ。あー、名残惜しいな。じゃあまたお裾分けね。あー、またこぼしたブー。お行儀悪いな。ごめんごめん。あー、もこ僕のつくね食べたでしょ。そんなのこぼす方が悪いんだよ。あー、僕のつくねがなんてことするんだよ。父ちゃんもう一個ちょうだい。最後の一個なのに。しょうがないな。はい、どうぞ。あー、美味しかった。来週の味噌風味も楽しみになってきた。お前たちも楽しみでしょう。また来週も買いに行こうと。食いしん坊の飼い主も悪くないよね、ブー。うん、毎週いろいろ食べれるし悪くない。ってことで、今日もいい一日でした。